さあ今回もねツイッターのやつやっていくんですが、さあここはちゃんとね敵を3人倒して、さあここはシュートに持ち込んでシュート、おお、あの運営を敵に回したらこうなります。さあここのさですね、これは敵倒せば倒すほどいいんですが、おっとダリルで突っ込んでビッグチャンスが目の前で失われる。で何を目指して歩いてんの君は。さあバトロワでポコカッコ笑みたいなとこあるんですが、さあここはウルト避けてダメージを食らいつつ回復して、さあこのウルトは避けれず回復しながら、おっとどう、うん、あれ回復量、えこいつで強かったの。さあダイナマイクがウルトを当てて、さあこれは守りきれるのか。さあスプラウトがウルトを焚く、いやこれはやらかしてないか、これはスプラウトやらかしてますね。もう一度ウルト、あこれはあのなんていうかうん、ずるいやん明らかに、サッカーちゃうって。さあ今では使えないんですが、ウルトを置いたら、おうおう、ブロスター暗黒時代を掘り返すな。さあチキンチーズバーガーとたい焼き12が、これはどういうシュート、もう止めれんやんこんなん強すぎ。さあ出ましたダイナマイク、これはねどんなプレーを見せてくれるんでしょうか。さあさあ、うん、別になんもないんかい、お前かい。で、あれワンパンさあここ安定して勝っておきたいところなんですが、さあここでダリルがちゃんとジェシーを倒していく、パスして、さあこのシュートは完璧な読み、おこれは、うん、あこのことを日本語では無駄と言います。うわ、すっげえ、めっちゃ7揃ってるけど別に意味はない。さあエルプリモが回復タレットを壊して、これはシュート、あエルプリモお前は重罪や。まあまあでもね、こっから取り返していけばいいんですよね。さあウルト、お前またやんのかい。さあ時間残りわずか、これは1点差で負けてますね。これはもうやるしかない、これはウルトパス。さあこれは、あうん、ダイナマイククオリティ。さあめちゃくちゃダリルに狙われるが、これはどうなる、ウルト、おう、うんうんうん、見えたのは希望じゃなかったみたい。キリ、右からビビがボンボンボンボボボボボン、はい、ビビって強えな。さあモーティスがここを倒していくがいいが、奥にはシェリー奥にはシェリーですね。何してんの、はいはい、あーウルトでね、あーギリギリ耐えて、これはうん完璧じゃん。だがしかしこっから勝つことが大事なんですよね。うん、これの作戦がうまくいったからといって勝てるわけでは、うん、あどうなる、あもう完璧でいらっしゃる。さあブルがボール持ってますね、これは止めたいところ。バーリーがウルト、うん、スパイおった。さあニタが主人公なんです。おーいるよ、来てるって来てるよ、おー来ちゃってるが46、生きてる、親分登場、ボコボコやん。さあ地雷が怖いですね。やっぱ地雷って結構ね、いろいろ招いてくるんで、おーこれはモーティスウルトパス、あ不可抗力やあんまボーボーセメント至ってくれ。さあこの世の終わりみたいな状況なんですが、地雷もある、うん、体力ももうない。さあロボットにも追われている、これはもう勝ちを誇っている。このボーをどうしたら倒せるのかめっちゃ考えてるが、さあ地雷を2回使って、あ、天才おった、脳の回転ぐるんぐるん。さあ苦労同士のチーミング、これはねどっちの苦労が勝つかですよね。さあ体力で言えば青の方が圧倒的に低いが、しかしなんでお前が勝つ。さあ猛攻を受けている、さあ X マンがキャッチして、あっとこれは投げ飛ばしに失敗するが、パワプロ君がさあ一応飛ばして、はいはい、これはどうだ。さあコルトがウルト打って、さあ止める、これは煽ってますね、喜んでる、うん、何しとん、うじゃうじゃおる、人がめっちゃおるが、しかしこれは思わず逃げる、人混みは嫌だったみたい。コンティニュー使って、だいぶ前の動画やなこれ。さあ一人だけ回復してる、うん、あめっちゃ争ってる、めっちゃ争ってる、あ一人だけだいぶ安全なところにいる、いやずる、戦えよおい。さあ調査兵団という名前なんですが、飛んでウルトで壁壊して、相手の爆風使ってジャンプして、もうあ合格。ダイナマイクお前の出演多いな、そろそろ払うか出演料。さあ瀕死やんけお前、座れて、おあちょうどいいや。
さあ希望を胸にバトルロイヤルに潜るが、しかし左右にモーティス。おっとリヴァイアッカーマン、切な。さあエルプリモのウルトを食らってノックバックして、さあこれは一旦避けて落ち着いて決めたいところだが、しかし防衛が硬いが、おお、なんかこの人のボール小さい、この人が使ってるボールがやけに小さい。さあこれはどう決める、キャッチして、さあドリブルからの、あ未来が見えてんのか。さあコルトが草むらに佇んでおりますね。さあこれは地雷を投げて、これは引っかかってしまう。美味しくコルトがいただく。これはすかさず棒を狙って壁壊していく。さあ、あ、いや、いろいろと、まずいろいろと、いろいろと漁夫乗りは良くないってことか。さあ1対1に持ち込んで、これはどのようなドラマを見せてくれるのか。さあダイナマイクがボムを投げて敵を牽制していく。さあエルプリゴモが突っ込んで、さあ体力が足りるか、投げてボール渡して、わあ分からん、あ分からん、あもう無理、あ分からん、あもう情報量が多いのよ。俺は気づいた、ゲーム実況って別に俺がゲームをしなくても誰かがやってるのを実況するのが真の実況なんじゃないかなってことに。うん、ブロスタープレイヤーで一番運がねえ男や。多分運営かなんか敵に回してない、あいつ。さあさあこれはどうや、どういうやつや。まあバブルで倒してあげて、でエリザベスが飛ぶ。さあその隙にシュート外す、ウルトシュート外す、シュート外す、基礎練習からやり直してきなさい。スパイおったお前が決めんのかい。さあデュオでこれが味方復活してきて、さあこれは勝ちたいところ。さあどういう戦法で練っていくのか、バネ置いて味方飛ばしてうん、勝てないからって味方を殺すことに生きがい感じないで、うん、やめてあげて。さあこちらはポコタンですね。これは厳しいが、ダイナマイクで飛んで飛んで、さあ一匹倒して、さあ飛んで飛んで、いや完璧やねんなこれ。これができたら苦労せんのよ、まだ続くん、うん、あれで終わりじゃなくて、さ何が見れんのよ。こんなん期待値高いぜ。さあからの、からの倒して何をすんの、倒して英雄やん、これ亀仙人の上位互換やろこれ、完全にやば、うん、振る。さあ B が、おっと後ろにゲイルがあのゲイルといえばさっきのゲイルですね。あれを思い出すたびにやきが止まらん。うん、何しとん、うん、そうそう、まあまあでもこれはさすがに死なない。うん、何しとん、ちょっと踏んで、あのバネのスピード最低やこいつ最低や、人として終わってる、しかも自分も死ぬ。自殺志願者はソロでやって。さあキューブ差があるサージがいますね。さあこれが激闘を繰り広げるとかなんとかなんですけど、さあポンポンからのポンの瞬、アクション映画かい。さあワロチンブルチン、ネーミングセンスが好きやり、あこれはいいシュート。さあワロチンブルチン、次は何を見せてくれんの。さすがにこれ無理でしょ、完璧やねんなこれ、真似しちゃいけんよ。もうめちゃくちゃ仲良くイモってますね。まあイモリってね、これ高順位を取るために必須なんですよね。必須、何してんのちょっと待って、究極にヤンデレなんだが、もういつでも一緒みたいな、死ぬ時も一緒みたいな、一緒に死にましょうブロスターやってる。もっと一回もロボット出ずに終わる制圧かこれいや一回ぐらい出すよ、ロボット出すゲームやってこれ。そだがしかしダイナマイク、これはどういう動画や、何を見せてくれんの。そここ当てて、そこれ 1% でも取った方が勝ちなんですけど、そ飛んでかっこええこいつ。さローサがバネのところに近づいていって、あ草むら何のいたずらやお前、精神年齢低いんとちゃうか、こんないたずらするやつ初めて見たわ。そこバネあるけど気をつけて、うん、いやかわいそうにてかローサ死んでんのに、死んでもなお他人に迷惑をかけるな。ちょっとさダイナマイクが1匹、さここのキューブを壊して、あっとそこに地雷を置く。これはキューブ取りに来たらこれ死んじゃうけど、これいやいや巧妙すぎるやろトラップが、誰でも引っかかるわこんなん。さあエリザベスが売ると思ってる、こいつがちょっと怪しそうですね。さあ何をする、これはボール弾いてジャンプして、これはうまい、これはうまいな、ちょっと、うん、その上おったわその上おった今。さあダリルがねダイナマイクに狙われてますね。これちょっとまずいか、これまずいな、ちょっと。さあすかさず反撃するが、
ダイナマイクを狙うと見せかけて、いや普通に行けばいいものを。ちょっとカッコつけたな今こいつ。チーミングかこれは。ほんと余裕ぶちかましてますね。体力160だが、さすがにこれはどうだ。さあちまちま攻撃していく、飛んで、うん、やっぱ調子乗ると良くないのよこのゲーム。